くだけでいいじゃんもそうなんだけど、煙を吐いてその煙によってこう輪っかを作るという技術をまだできるなっていうのと、あと暇な時はその輪っかに対してさらにもう一個輪っかを通すとかっていう、こういうのをやること自体に意味があるんですよ。でこれ僕スキューバダイビングの時でもやるんですけど、スキューバダイビングの時も輪っかを作るっていうのをやっていて、で輪っかを作ったその中にもう一個さらに輪っかを通して輪っかの中に輪っかを通すとかっていうのを、スキューバダイビングでやるんですけど、タバコでもやるっていう、マッチの匂いはいいんですよね。やっぱライターでも全然いいんですけど、マッチのね燃えた時のね匂いとかっていうのが割と好きっていう